はい、皆さんこんにちは。今日は1月31日水曜日ですね。時間は11時40分ぐらいかな。まあいい天気ですよね。まあここのとこずっとねものすごい寒波で、バイクもね休みの日も乗ってなかったんですけど、ちょっと体調もいまいちってところがねあって、今日はね久しぶりに乗っております。まあいつも通りね、スイートカフェさんの方へお昼にね行こうと思って乗ってるわけですけども、ただ乗らないでいたわけじゃなくて、乗らない間にもね、乗らない間といっても昨日なんだけど、ちょこっとねバイクをカスタムいたしました。プチカスタムというか、お手軽カスタムというか、ちょっとねここんとこ河津のね、つつけんさんとか KLX 買っちゃいましたよね。まあそのうちね、林道なんで行きたいと思うんですけど、かなりねなんか身の回りに KLX が増殖しちゃってるんですけどね、よくわかんないですけど、林道とかね、まあこういう峠道走っても、小屋ちゃんとかにねいつもね置いてかれるもんで、ちょっとどうにかなんないかなということで、まああんまりねこういうオンロードのことは考えてないですけど、林道なんかでも結構きつい上り坂でね、石がねゴロゴロしてるとこ行くと、たまにね演出しちゃったり、ちょっとなんていうかそのトルクというか、ちょっとパワーがね足りないなと思うことが時々あったんですよね。なので今回はお手軽パワーアップというか、加速力を高めるためにフロントのね、スプロケをね交換してみたんですよね。まあこの今走ってるこの動画の前に多分スプロケ交換動画をちょっとね撮ってみたんで、軽くねそれを流しているかもしれないですけど、この度フロントのね、スプロケ純正はね、14丁っていうの、ギザギザが14個あるらしいんですけど、それをね13にしてみました。単純にね、ギザギザを1個減らした感じ、そうするとね、加速力が、加速重視っていうの、こういう停止状態からのこの加速ね、一気にこう吹き上がってくれる感じですけど、以前よりも若干加速するなって感じはするんだよね。まあ当然その加速側に振るわけだから最高速が出なくなるんですよね。まあ一般道走るのにねそんなにまあ出なくてもいいわけなんで、加速側に振ってみたわけですけど、これがね街乗り、都会の街乗りとかね通勤で使ってるなんて方は逆にね前を15丁にして、最高速側に振るとこう燃費もね良くなったり、あんまりエンジン回さなくて済むと。自分は逆に小さくして、加速重視にしてみました。若干多分燃費も落ちるんだろうなと。そしてまあ5速まで入っちゃって、最高速がね5キロぐらい落ちるそうなんですよ。まあちょっと、上り坂でのね力不足を感じたんで、まあ自分がね若干ぽっちゃりってこともあるんで、この13丁にするので合ってると思うんだけどね。これでガレタ林道のね上り坂とかもガンガン登ってくれるんじゃないかなと目論んでおりますけど、小屋ちゃんとかね、つけんくんとかちょっとギャフンとね言わしちゃおうかなという、内緒のプチカスタムですなのでその
効果をちょっとね、まあ試したくてどっか上り坂ないかなと。でもやっぱこういう道でもね、5速まで入って、うん、最高速がやっぱり落ちてるなってのは感じましたね。まあだからエンジンを回さなきゃなんないってのと、うん、燃費が若干落ちるんじゃないかな。そして最高速も落ちると、その辺がデメリットですかね。あとまあ昨日これやって、フロントのスプロケが小さくなるんで、チェーンもね、緩くなっちゃうんですよね。チェーンメンテして、チェーンのね張りの調整もしたんですよね。どうもね俺張りすぎちゃうんだよねいつも。昨日まあジャッキアップしたままやるとねよくわかんないんだよね、リアのタイヤがね上がって。どうもこう昔からそうだけど、チェーンの張り方がよくわからん、張り方というか、うん、どのくらいがちょうどいいのか、いつも張りすぎるね。なので今ね、昨日張りすぎちゃったんでまた今やり直したんですよね。もう若干緩め、これでちょうどいいと思われるんですけどね。特にオフ車とか、なんていうの、後ろのこのサスがねふわふわ動くんで、かなり余裕があった方がいいらしいですけどね。わかんないんだよね本当正しいチェーンの張り調整よくわかんない。いろんなねホームページとか見て勉強はしたんだけどね。まだこの辺たくさんこんな雪が残っちゃってますけど、全然バイク乗れてなくて、スイートカフェさん行くのもね久しぶりなんですけど、去年の冬ってもっとあったかかったよなと。去年はねガンガン年末年始と林道行ってた記憶があるんだけど、今こんな状態だとね山の上行けないんですよね。こっちも凍ってるかな今。いつもの癖で曲がっちゃったけど、ここねすごい凍るところ、ずっとかけてね、橋になってるじゃないですか、橋って超凍るらしいですよね。あれこれ行っちゃった方がいいんかなと思ったけど、そこも雪だな。まあ大丈夫だろう。若干ねスタートがスーッとね出るようになったかな、出足が良くなったっていうのかな。はあお腹減った。どうもありがとうございました。はい、スイートカフェさんでお昼にしました。ね、初めてロールキャベツいただいたんですけど、すごくね柔らかくて中のお肉も美味しいんでおすすめです。ここなんていうんだっけかな、6000の里っていうんだっけかな。春になると結構桜がね綺麗なとこですね。あやっぱうん出足がねスムーズかな今までよりも。どっかね急坂的なところをね探してたんだけど、なかなか簡単に見つかんないな。なんつうか加速が気持ちよくね、ギアをどんどん上げていけるというか、その代わり KLX って5速なんですけど6速目が欲しくなったというか、それはありますね。今日はですね、フロントのね、スプロケを純正の14から13にして、ちょっとね試し乗りというか、鈍感なね自分でもかなり違いの分かるちょっとね変化でしたけども、あとはね実際がれた林道なんてね走ってどのぐらいね走りがというか、ちょっとね自分としては走りやすくなってるはずなんですよね、おそらく。どんな感じになるかね、楽しみですね。
以上です。ご視聴ありがとうございました。ではまた、バイバイ。